で、もう本当にここのところずっとお世話になってますたまちゃんのね、あれはいとこの方ね、いとこの方はちょっと急席されたということで、この曲がね大好きだと言ってくれたんだっけ、くれてないね、イメージと合うんだね、はい、大好きとは言ってなかったということなんですけどもでもね、そんなまあ彼女のことも思いながらですねこの曲を踊りたいということなので、僕もですね、もう昔の曲でしたけどちょっと掘り起こして持ってまいりました。ぜひお付き合いください。ダンス頭大きな